会長中村先生と日本産業療法士連盟会長杉原先生による、ご対談をさせていただきたいと思います。先生方よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。私は司会を仰せつかりました日本作業療法士連盟、副会長の蛭間と申します。よろしくお願いいたします。この神戸の学会においてですね、このように日本作業療法士協会の会長とですね、日本作業療法士連盟の会長がですね、相まみえて対談するという素晴らしい企画をすることができまして、非常に嬉しいと思っております。これからの両、協会がですね、協会と連盟がですね、ますます発展して OT を発展させていくための対談を始めたいと思います。よろしくお願いいたします。さてですね、作業療法士って何っていうふうにいつも言われますよね。患者さんや家族の方に説明するとか、行政の方に、いろいろ説明をするときに、作業療法士って何なんですか？知られていないんですよね。こういうことをやっぱりもっと早く解消しなきゃいけませんね。 OT の認知度はどうなのか、どうすれば高められるのか、まず、お二方に聞いてみたいと思います。認知度を高める、作業療法士のをもっとよく知ってもらう、これにはどうすればいいのか、このことについて、ではまず中村協会長、よろしくお願いいたします。中村でございます。熱くないですね。桜の方、どうもありがとうございます。ありがとうございます。認知度を高める。ですね、病院から出てないよね。一般の人はですね、きっと身内ぐらいしか OT に接したことがないと言われるんですね。行政の方といろいろお話ししてて、作業療法士と会ったことがないって言われる方がほとんどなんですよね。だからまずなんか外に出ていく、これが大事かなと思いますね。病院の外に出ていく、病院から地域の、生活の場に OT が出ていく、これがすごく大事だと。一番というか、まずしなきゃいけないことかなと思いますけど。じゃあまず出ていくというお話がありました。それでは連盟会長の杉原先生、どうですか？中村会長が大変真面目な話答えをされたので、すみません私もかなり話しにくいんですが日本作業療法士連盟は、私が協会長やってる時に、国の施策であるとかいろいろなところをもっともっと世の中に知らしめていくというので、国会の議員やあるいは都道府県のさまざまな議員の方たちに話を、しに行って、とてもそれがやりにくかったんですよ、協会長であった時に。それで協会長を辞めてすぐに連盟を作りました。皆さんの支えもあって作ることになったんですね。ですので知らしめるために、かなり直接的な方法として、やはり国や都道府県の中で作業療法という言葉をもっともっと口に出して話してほしいというようなことがありまして、それでいろいろな、今はもう地方の時代ですから区市町村にも降りてますよね。区市町村のさまざまな市会議員であるとか町会議員であるとか、そこも含めて都道府県県会議員それから国政の国会議員、それに近づこうというのが私の連盟の直接的な今目標になっております。そして OT を広げていこうというふうに考えていますが、ちょっと足しますと、私は専従になりまして、いろんなところに出るチャンスがあります。厚労省はですね、多分2週間に1遍ぐらいは行っています。
で日本医師会も月1遍ぐらい、いろんな関係団体とも出会いはあるんですが、その範囲で終わってしまうんですよね。大事なことはここにみんな食事してらっしゃる OT の方もいっぱいいますが、例えばこれだけ多分この人がですね、地域でさっき連盟会長がありましたが、外に出て作業療法ということをですね、語っていただいたら全然変わってくると思うんですよね。だから、大事なことは協会も連盟も動きますけども、そういうことをですね、食事をしながら聞いてらっしゃる方、はい、ぜひぜひですね、外に出て、全く見ず知らずの人でもいいですから、作業療法ということをですね、まず言葉だけでも、ちゃんと知っていただくということが大事かなと思います。で、食べてらっしゃる方、少しお耳をください。はい、めったに中村会長、協会長のですね、直接顔を見て、ひょっとしたら後で直接応答ができると思いますのでね、皆さん楽しみにしてくださいね。さて、今協会員7万人ですか？協会員は4万8000人です。有資格は6万5000。いや、7万4000人。だから協会員がいろんな形で研修をして質を高めておりますけれども、そういう方たちが作業療法士なんですって普通の方たちもっと伝える必要があるということですよね。はい、それに対して連盟はまだ800人ちょいですね。はい、もっと力をつけていろんな人たちに話をしていかなきゃいけません。はい、ところでいつも疑問が出てくるんです。作業療法士協会と連盟の違いって何？協会に入ってるから連盟はいりませんっておっしゃるんですけど、この辺役割何なんでしょうね。どんな役割があって両方あるんでしょうか。この辺杉原先生いかがですか。860ぐらいの連盟の会員ですが、全員が協会員ですね。で、私どもの連盟に入る条件として日本作業療士協会の正会員であると、こんなに近い関係ないですよね。もちろんです。だから私たちは、作業療法士協会が動く、いろいろな活動をですね支えていこうと、先ほど言ったような方法論としてはかなり直接的な方法で、数えていこうというふうに考えておりますので、連盟は役割は何か、協会と比べて何かと言われるとやっぱり広報ですね。OT の有用性、それをしっかりと、巷に広げていくというふうに思ってます。はい、広報という役割が明確になりました。協会長いかがですか。ですね、先ほど、OT の協会員は4万8000と言いましたが、組織率がですね、今 68.5 分ぐらいです。で、いろんなところに、出かけます。で、一番言われるのが組織率なんですね。で、68.5 というのはですね、実は低い値ではないです、数字としましてはですね。けども下降気味であることは確かなので、一番なんか、近々の課題はですね、この組織率を少なくとも 75%、80% に上げたいと思っているんですね。それがとっても大きな課題です。協会はですね、そういう組織率をバックにしながら、行政を動かしているわけですね。皆さんの代表として、国政じゃですね、国の政府の中で、OT の地位を守るために活動するというのが対外的な大きな役割です。そうした時に政治活動ができるかといった時にですね、今までのような歴史の中で、日本作業療士協会は、学術的な側面と職能という2つの側面を持っていて、どちらかというと、
学術的な側面の方が今まで多くてですね、その政治的なそういうところはちょっと嫌う文化的なものがあってですね、そういう意味で連盟ができたということはですね、そういうところで広報というところもすごいですが、ダイレクトに立候補に対してこうアプローチしていけるか、そういうのが大きな連盟の力というか役割じゃないかというふうに思っています。であと一つ内向きには教会員のこういっぱい今日来ていただいていますが、質をどうやって確保していくかということが大きな役割ですね。で質を確保してその先にある利用者様ご利用者様にいいサービスを提供するような環境を作るという、そういうことだと思います。非常に今まで言ったこと表現されたことのない真面目な答えをいただいてとっても分かりやすいと思います。あれこれ消えちゃいましたね。作業協会の役割は作業療法士の質を高めるんだ、学術的にも職能的にもその質を高めるんだっていうのがもうこれは私たちが協会に入会していることの目的ですし、組織率が下がってるっていうことはそういった専門性だとか、いろんなこれから必要に学んでいかなきゃいけない知識の伝達とか、それから他の職種と連携していくための知恵がなくなるっていうことですよね。拡散してしまうということですよね。だからやっぱり OT の仲間は OT の協会員としてつながっていたい。じゃあ連盟として、今職能の部分が弱かったとおっしゃいましたけれども、どういうふうに広報するのか、誰に OT をもっと知らしめるのか、分かってもらえるのか、つまり作業療法士を使ってもらえるためにはどうすればいいのか、いかがでしょうか、連盟会長。今蛭間さんが言われたように若干補足すると、協会っていうか作業療法士を強くするのには、会長のにも補足かもしれません。まずは組織率ですね。それと就業率です。これでその専門職団体専門職の強さが、よくわかるというふうに言われていますので、ぜひ頑張って組織率を上げていただいて、なおかつ女性を支えて就業率をですね上げていただきたいなというふうに思っています。で、どういうふうに広報するかということですが、大変分かりやすいのはそれぞれの区市町村都道府県それから国政に対して代表を送るということだと思いますね。で幸いというか今は大変大きな力になっているのはもう地域の時代地方の時代ですから、区市町村から強くするということも大変やりやすい手だと思います。実際上区市町村の中での町議会や市会議員に立候補しようともう立候補されてなっている方もおられると思いますが、そういう人たちもいますので全面的に私どもは応援したいというふうに思いますね。ですのでもう一度言うと区市町村都道府県国に代表を送る、そういう意気込みでおりますが。はい、ありがとうございます。理学療法士の方で国会議員になられた方がおりまして、作業療法士はまだいないんですよね、議員がね、国会議員が。はい、他の職種見ますと、例えばお医者さんであるとか看護師さんであるとか歯科衛生士であるとか、そういう職種のご出身の議員の方がいらしてですね、それでそれぞれの自分の職域に関する情報を国家レベルで集めたり、そしてやっぱり不都合な制度のところを直すのにいろいろ他の議員に呼びかけていらっしゃるというふうなね、そういう活動があります。作業療法士の議員にあなたなりませんかって言われたらやってみようかなっていう人はいるんじゃないかと思うんですね。はい、まず手が上がりました。いきなり国にって言ってもそうですから、杉原会長が言われたようにですね、身近なところの市議会とかですね、あってもいいんじゃないかと思うんです。というのは作業療法士っていうのは生活のすぐそばにいる職種ですよね。どういうことが困るんだよ、もっとこういうことが協力してほしいんだよって言った時に、例えば
すぐ近所に作業療法士に関わってくれる人いなかったりするわけですよね。本当はもっと身近なところに OT がいてほしいっていう感覚になるっていうことが大事だし、それを議員ですとか、市町村のところでいつもこう話が出てるともっと広報していただけるはずですね。はい、ありがとうございます。それではですね、組織率、就業率、特に女性の活躍をもっと広めようと杉原連盟会長の方から強いお言葉がありましたけれども、じゃあお互いにその会員をもっと増加するには、組織率を上げるにはどんなことをすればよろしいですかね。その方法についてちょっとお二人で話し合っていただけませんでしょうか。顔と顔を見合わせておりますよ。非常に具体的に言いますと、他の職能団体、日本の中での職能団体をいろいろ話を聞いてみると、やっぱり協会の入会のところにチェックがついていて、連盟に入りますか、OT 協会は WOT の会員になりますかっていうのはチェックでついてるんじゃないかと思うんですけどね、そこに連盟の会員になりますかっていうコマも作っていただいて、それでそうすることによって全く知らない作業療法士も、連盟の存在を知って、連盟はとにかく、とても元気になるものだと思うんですが、私も今回の学会で参加してて